道沿いにあったサイゼリアで寄り道します。美味しかったね、サイゼリア。ちょっと贅沢ランチしちったらサイゼリアなんで、もう自炊しなくちゃいけないのに。ということで海の方向かって道の駅に行きたいと思います。バンライフ教とりあえずブラしたら。なんで？いいよ。ブラじゃしてるやん。そう、ノーブラだろ？うん、風が気持ちいい。めちゃくちゃ秋晴れだし。行くぞ。特に興味のあるものはなかったです。カビが発生せんはないと思いますけど、車に積んどきたくない？やめなさい。何その回転。ちょっと海行ってみる？ねえ。海でさ、動画編集して戻ってきてもいいんじゃない？そうね。潮風浴びながら。セーラームーンはセーラーマーズが好きでしたが。俺もセーラーマーズだね。違う。るいちゃんは月光仮面やろ。だから、タキシード仮面だよ。なんで月光仮面になっちゃった？一人だけ。タキシード仮面だ。ダサい方じゃん、月光仮面。マジ。マジ。頭にお月様がついちゃってるやつだ。ついてるでしょ、でも。え？ついてるでしょ、やっぱり。月光仮面はね。だけど、サングラスみたいなんだよ。ミラ。包帯みたいな巻いてる。タキシード仮面なんかこう、ちゃんとしてんのじゃん。セーラームーンに月光仮面出てこねえよ。タキシード仮面だよ。あごいて。あごいて。あごいて。お、すごい右。海だー。え、右見た今。道もすごーい。アホ、今右がすごかったのに。海や海。いい波だなー。潰れた。めっちゃ海。うわ、見てこれ、すごっ。どいて。ほら、絶対ここやん。無料駐車場って書いてあるもん。え、違うよ。君ヶ浜秀才公園だもん。ここじゃないよ。え、俺が言ったのここだよ。トイレもあるし、ほら。ここや、俺は。ここ
こでもよくね。俺津波存在量で泳げそう？泳げるわけないだろ、こんな強い波。ん？これで泳げるわけないだろ、こんな強い波。網に寄っかかってた。下に取れない。え？染み込んでる。最悪やん。そのネットか。あそこの岩のところで釣りできそうじゃない？こんな目の前が海のところで車中泊しようと思うけどどう思う？ん？最高やない？こんなところで朝日浴びたら。月なんだけど。今日のチャチャー君のところに着きまして、ルイちゃんは海を見て思わず釣りに行ったみたいですけど、どうでしたか？死ぬかもしれないと思って風と波がすごくて俺が誰かに釣られるかもしれないと思った。2回投げて、生命の危機を感じて逃げてきた。明日の朝だな。携帯も持たずに行って私が見に行ってなかったから。そう、これ生命の危機をさらに感じた。そうそうそう、これ俺もし波に飲まれたりしたら、あいつどうやって俺を見つけに来るんだろう。いや見つかんないでしょ。いやで見つかるも何も遅いなとかっつって連絡しても運転席で携帯になっててどうすんのかなとか思って、もうその頃死んでるよ。ということで編集頑張りましょう。イカ食べながら。今日なんですの？中華屋や。え？中華屋や今日も。中華屋？中華屋や。餃子と麻婆豆腐や。中華やな。そうや。はい、今日のプリケツお願いします。プリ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 。はい、今日のご飯やっぱね、宇都宮餃子、卵が
なんで卵焼きがあんでしたっけ。割れかけてたから。うん、割れかけてたから。そしてまあ味噌汁でご飯、もう家からこの炊飯器持ってきたら米うまいんだよね。でかいけど。して麻婆豆腐。いただきます。最高。この窓を開けて月明かり、最高の場所です。少なめでね、ダイエット中。美味しい。でダイエット中だから3杯、3杯目で終わします。ダイエットになったら何杯食べんの。ごちそうさまでした。潮風を浴びながら動画編集して梨食うって最高。犬坊崎で何買ったか見せて。俺らじゃねえ、お前が勝手に集めてるやつな。え、でも今日のおキャンティや。ハイエースに貼るミクサ。どれ今回。バンライフ教。それから路中になっちゃいますねって言ってた。え？いいの？逆に路中して。ねえ。大丈夫？ここ。怖えんだよ。あ、コインランドリーあるよ。ここで出してラーメン食う？うん、はい、着きましたがやってません。ちょっと見ちゃう。やってみよう。マジでイラつく。なんで Google マップで営業中って出てんのにさ、休みなの？
おい、大丈夫かな、ここ。臭いんだけど。お前ノーブラじゃね、思いっきり。まあ行きましょう。めっちゃうまいかもしれんし。いただきます。いただきます。ああ美味しかったね、なんだかんだ。ああ美味しかった、普通に。いや暗くなっちったけど、ちょっとじゃあ行ってみるか。ランドに忘れないで。あ、そうだ。じゃあレッツゴー。今日15夜だよな。15夜に九十九里浜で過ごすってどうよ。最高じゃん。ああ九十九里浜。めっちゃ食べたくなった。パヤパヤ。ごめんね、素直じゃなくて。バンライフ橋。これだ、自転車道。行けなくなっとるんだ。なんで？もうぬいちゃんが探すとこ休みだったり入れなかったりばっかりやで。コロナのバカ野郎。マジでバカ野郎。